さあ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 早く始めろや、て俺。そろっと勝ちたいんじゃないの？ソロとって言ってももう3回目だけど。なんでランクマックスなんだよ、どっちも。それな、ランクマックスとかどんだけやり込んでんだよ。キモいわ。な決めー。俺の左のやつも決めー。ほんとだ。マップによるよ。なんでここやねん。ぶっ殺すことに。ポン高低差ありすぎるのうざいんだけど。うわ、餌。武器はこれアタッチメントついてないやつ。アタッチメントついてないやつ。勝てる勝てる。何置いてるんだ、君は。自分、ハンドガンガン詰めいいっすか？はい、オッケー。バカごめん。クソ M がクソった。ナイス。オッケー。まあ今、俺、陽動だから。そうなんだ。よ、どうだいっつってな。面白い。面白い。あ、これ上から覗く系男子じゃない？もしかして。それはヌーブで。上来てる、上来てる。え出た。てか、あいつもハンドガンで来てるもん。お前もう、スナイパーからやめろもん。ちょっと待って、やめて、やめて。ナイスナイス。なんかさ、メインスナイパーなのにさ、最初手からハンドガンで来るやつどういう気持ちなの？ほんとな、死ねばいいと思う。自分、ハンドガンガン詰めいいっすか？はい、オナイスッケー。バカ。センター、左側行ったよ、1枚。センター上ロー。ナイス。びっくりした、お前か。あ、待って、あとワンション。ワンカツ、ワンだな。お前もローだな。いた。頑張れ頑張れ頑張れ。惜しい。なんごめん。俺、ヌーブプレイいいっすか？上のボルキスか。あいつもヌーブだわ。一枚左行ったわ。来てんのお前か。あれだってノーなり。お前だよね、走り回ってるいの。や、上におる俺。怖いこと言わんで。えあ、スモークお前？俺のスモーク。二人残った状態でこれは先作る。うわオッケー。あ、ナイスですよ。ナイスです。それね、マジです。マジで。だ。シュン頸動脈ピヨン。いや、リアル。またハンドガンでレベル上がった。俺、勝ったもん。一番左。オッケー。オッケー。ナイス。やり。一枚最悪の頭出しっぽじね。了。この辺かな？あいつ燃え出ます、あいつ。え？じゃあ報告して。報告連絡相談。ほうれん草のおひだし。俺が今思ったこと言っていい？何？若干死ねって思っいるやん、お前さよ。た。それな。うわ、センター1枚。センター。上、高台。あ、そっちか。そっちの人ね。あ、センターね。に、おった。分かってる。惜しい。ああ、ショットガン使う気ないから。ショットガンじゃない、反応が。ナイス。オッケー
ガチナイス。一つだけ問題言っていい？何？ AUG 来た。それじゃなくて、うんこ来て。それはきついよ。俺バイト私のが言っといた。一枚センター行った。オッケー。オッケー。ナイス。あ、左翼左翼。オッケーオッケー。自分のグレで M ブレだ。ナイス。自分、ヌーブプレイいいっすか？知るなよ、お前。結構威力高いからですよ。一発当てた。一発だけだけど。左翼だな、あいつ。そう。は？左翼左翼。一旦逃げる。センター行ったよ、一枚。了了。詰めてもいいかな。結構近いわ。うん。あっぶね。オッケー。ナイス、オッケー。ごめん、集中しちゃった。喋ってねえわ。実況なのに。いや、いい、別にいい。パチコーン。ま、勝ちは勝ちですわ。勝ちは勝ちでソロを伝える。勝ちは勝ちでソロ。いやいや、ないんさ、かよ。最初のさ、マップの情報さ、当てにならねえ。当てになんない。さっきは当てたのにな。キングはキングで。ドラグノフ。ドラゴンのフだと思う。あ、左コンカタ。めっちゃ撃つよ。俺やり合ってる今。早いな。ソロでソロだから。ソロでソロだ。ねえ、フラッシュ。うわ、ごめん。一番奥だよ。二人とも奥だ。熱い、やばい、燃える。あ、お前死ぬんじゃない？死んだわ。反射。フラッシュ。きびえ。敵めっちゃ詰めてるじゃん。めっちゃ詰めてるじゃん。オッケー、やり。ナイス詰めてた。オッケー。ナイス。ライト MG マかよシンが。きちい。あれ、青箱。見えてるけど、全然当たらんかった。ごめん。死んだわ。青箱、お前が取ったやつは一発当てたよ。まあ一発しか当たってないけど。素晴らしい。まあ85だから、こんなこと言ったらあれだけど、逃げてもいいと思う。ナイス。オッケー。 D か。いいか。 D か。待って。なんで下。赤コンの下。やばいで、俺。大丈夫、大丈夫。足引っ張ってるで。オーダーワンショ。なんでスモークなの俺の目の前に。
オッケー、1あり、もう1おったわ。待って、ごめん、クソ M すぎる。よいしょ。ナイス。オッケもうクソ M すぎた、今。これが SMG っぽい M13 AR か。ー。うん、そう。待って、積載気をつけて、気をつけて。うん。やばいやばいやばい。危ねえ、グリ全然もう危ねえ、マジ。投げ物多くない？それな。ポイント入っとこう。これサブが謎のポイント意識。モデルか。最悪がよ。最悪2人。オッケー。ナイス。嘘し。出たよ。 MP5。いや、この出た、打ちにくい MP5 出た。あのよ、ほんとクソ。ごめん、見えんかった。激ろ。お弁当。見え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 。は？右にも左にもおる。ごめん、右。言わんところ。いや。で、詰めてきてるよ、一番。オッケーオッケー。ナイス。オッケー。ナイス。なんだ、ハンドガンやめてくれ頼むから。あー、微妙。実ハンドガン。きちー。あれ高台だ。やべやべ。危ね。死ぬ。俺ね。オッケー。2枚とも高台高台？わからん。ハラんところ負けるわ。マジかー。ごめん。高台だ。いけんじゃね？勝っナイスたよしオッケー、ナイスナイス。マジナイス。危なかっガチナイス、それは。たイエーイ。オッケーオッケーオッケー。準決勝まで来ましたね。準決勝が行ったな。場所。スタック。スタック細胞はあります。PKM かな一番最初。LMG。M91 か。1枚とも2枚とも降りたよ。何を？ごめん、クソ M 発動した。あ、もう来てるわ。下来てる。あ、倒した。一人。ナイス。やったわ。あ、倒した。ナイス。うん。攻めてる倒した。なんかさ、危なかった。俺も激浪だったからさ。失礼。所定狙うと多分絶対殺されるからさ。それな。うん。オッケー、1あり。ナイス。ローだからちょっと引くわ。左。マジか、マジ。オリン切れよかった今。うん、今の詰めんかったらあれだったな。だいぶより。オリン切れよかったマジ。滑らかに降りてきてる。すごい滑らかに。めっちゃ滑らか今。なんで何個なんだよ、ダリーナ。 1枚降りて、そのまま降りてくるかな。右1枚、右1枚。
モロトフ投げていいたあいつ。それな。うん。全部投げていいかナイナイス。オッケナイー。ス。ゆっくり行こう。うん。あと上を取ってた方がいいな、これな。それな、ちった瞬間降りちゃった。さっきと、俺らがさっきの先方だ。一番奥におるよ。で、左誰も来ねえんだよね。来た、詰めてきた。右。外したな。ファールか。これバあるか。スト銃だよね。あ、違ったっけ。違う、単発。もっとあれだわ。立ち割りよ。下、左。降りよやべえ、やらかした今。まだいける。オッケー。あと一発。そっち行ったよ。左側行った。ナイス。オッケー。UG か。ここで UG か。多いな多分左から取ってくるもんな、ハゲが。違う、右から来たわ。OK、1ありナイ。ス。ちょっとなんとか耐えといて。耐えるだけでいいわ。オッケー。ナイス。裏取りしとったよ今。一緒の方向から攻める。うん。だから片方からハゲが来るから、結局。あ、こっち側に来る、こっち側に来る。え、嘘 SMG はこう終わったからハンドガンだよね、あと。うん。右から詰めるわ、俺。了解。いや、おらんな、これ多分。左から来るパターンだ、これ。あ、違う。左の奥、最奥でおる。左の奥、ローね。降りたわオッ。ケー。あれ、どこ行った？裏来てる。オッケー、1あり。裏一人、あと。オッケー。オッケー。ナイス。オッケー、マッチポイント。このまま押し切ろう。オッケー。どうする？守り際で行く？攻め際で行く？いや、守り際でいこオッケう。ー。緊張すぎて守り際とか言ってたよ。守り際で行くか。あえ守りて、最初、顔出さんどこは。うん。川田さんどこっていうか、相手がどっち方向から走ってくるかって思うでしょ。左だな、これ多分。そうだね。気をつけて。左2。オッケー、左す。オッケー、1あり。オッケーです。もう一ローね。夜戦に行こ下だよね、おい多分。う。いや、もう引こう。行くか。うん。後ろ。オッケーです。どうおったこいつ。オッケー。ナイス。オッケー、決勝行こう。決勝だね。決勝。スピードボール。スピードか。スピードボールか。キングじゃねキングじゃねえか。全然違えじゃん。え。全然違うやんけ。おいなんなんだよ。じゃあ消せあの名称を。マジ当ていらんねえな。これは HDR か。これ遅えな。多分左行った。左かセンター。センター。左は見え。ちょっと詰めるね。オッケー。これ敵だよね。敵の音で絶対それ。外した。上。上か。青だ。どういった？下。ああ、待って、こちら。俺。
センター行ったわ。オッケー。ナイス。オッケー。終わり。手こずった。いいよ、問題ない。詰めるかな。左、右から。センター走ったの。今度うんめっちゃ静か。うわ、伏せてやがった最後で。なんでちょうどよく入り込むんだよ。なんで。おお、素晴らしい。それだったら SR に覗いとけば。それは思った。素晴らしい。オッケー。ちょっとヒヤッとしたけど。クソ M。セン一ター。歩センター行ったよ。うん。センターカット。ナイス。ナイス。手切りすぎちゃった。あ、いたわ。どこ俺、ジリス、ジリス。リリスうわ、ショットガンかよ、ジリス。うん。あ、したしたした。多分した。いいよ、ゆっくりでいいよ。うん。いた。ね、なんで今降りたと思うね、なんで今外したと思うあナイス、オッケーオッケー。結構俺、結構俺、結構俺、結構俺。二人とも外すっていうね。結構俺、結構俺。もう一回頭出すかなと思ったのでさ、パーンってカッコつけようかなと思ったの。カッコってつけれないもんだね。センター行ったよ、1枚。いや、センターじゃない。あ、そっち側か。そっち側か。こっち右行ってる。見られとった、ごめん。センター詰めてる。1回ね。下ね、下。それ、うわ、ごめん、詰めんきゃよかった、ミスった。どうも。PKM か。センター行った。オッケー。でも上から来そうだな、センター。右ヒット、右ヒット。なるオッケー。ナイス。一回、槍で。あともう接待でいいかな。うん、ゆっくりでいいよ、これ。うん、ポイント来たやつやるわ。あ、こっちだ。あー、マジか。そっちいた、そっちいた。そっちがいた。来たわ。ナイス。ごめんね。ごめんな。珍しいことしていいうん、センターいいよ行くわ。。オッケー。一人、左。ごめん。階段ね、センター階段。またね。いや、冷静で。じゃあ冷静にね、いるんだよ、そこにいるんだよ。いいよいいよ、冷静でいいよ。右。してる。ポイント入っていいんじゃないか。今のは囲まれてた。しゃあない。うん。仙台いた、多分。一人。敵待ちやつだよな。俺引き気味で待ってるわ。オッケー。どこ、そこか。いっお前どこてー。センター。うわ、センター一人。上。歌ん切れよかった今の。ゴミだわ。これガン詰めしていいかな。でもカービィだからな。きついんだよな。詰めちゃおう。センター1枚いったわ。うん、いた。
OK、1ありナイ。ス。OK、もう1あり。ナイス、オッケー。SMG の底力。これが SMG プレイヤーや。クソだこと罵られてきた SMG を。あとマッチ。あれだな。これで終わらせようセンター行ったと見せかけて下行ってんだね、あいつら。そうだね。オッケー。ナイス。おったわ。1回ね。オッケー。さっきはこの先で出会ったんじゃが。消えた。消えたな。ね、これもうセッターしようん。いたいたいた。嘘。う。OK。ナイス。オッケこれやー。来た。優勝。見て。スッてやっナイスて俺も向こう向いてるから。ナイス。ナイス。はい、優勝者のコメントをちょっといただいていいですか。僕たちは雨の日も風の日も練習頑張ってきたんで嬉しい。ゲームだからさ、雨の日も風の日も関係ねえんだよな。嬉しい。まあ、ってことで、まあ、新しいハンターが見ようぜ。かっこいいんだって、形が確か。そう。フォルムが変わるんだって。なんか昔っぽくなる。昔っぽいな。というわけで見事優勝することができました。お疲れ様でした。はい、お疲れ。